増えた。1506。増えましたね。あれ、でも1年は経ってんですよね。ちゃんも1年と5ヶ月。はい。まあでも肥満じゃないから大丈夫です。大丈夫です。あのうさぎさんは肥満になるとここがブヨブヨになってくる、脂肪がつきますんで、あんまり下半身に脂肪がつかないから、この辺がブヨブヨになったらちょっと要注意だけど、まだ全然大丈夫ですね。この子もしっかりペレットもキムチも食べてます。この子はそうすると1500度くらいから、ペレットは30か31やってみるんですね。わかりました。多分今30ですよね。30です。31にしてください。わかりました。で、つむしは30以上食べてほしいわけですけど。食べてますね。食べてます。はい。で、うんちはこの子はどう？うんち、すごい出るんですよ。400以上は出てます。なんか400から数えれなくなってきて。あ、いいですよ。しっかり大きさもあるんですよね。はい、あります。あ、そうなの？え、そうなの？あれだってその子ってシュートしたんだよね。じゃあ、取っても活動の方はしてないから。いや、そういう性ホルモンの関係じゃなくて追っかけてる。あ、そういうこと。うん。そう。この子だってしてないでしょ。ですか。この子もしたんだっけ。こっちが手術してて、こっちはしてないです。あ、こっちがしたのか。そうです。チャチャがしてて、マスをしてないです。だからですかね。ああ、そっか。そうすると、うん、性ホルモン関係してるかもしれませんね。うん、ごめんなさい。ちっちゃいのに。そうなんですよ。これそのままなんか同じタイミングで切りから出してないんですけど。ああ。同じタイミングでもし2人一緒に出るとどうなるわけ？出るともう追っかけちゃって、乗っかっちゃう。カウント乗っかっちゃうんですけど。ね、乗っても何ともしょうがないよね。何ともしょうがないんであれなんですよ。で、この子はどうしてるんですか？耐えてる感じ。耐えてる。逃げていくんじゃなくて。逃げていくんですけど、捕まっちゃうんですよ。うん、早いんだ、その子が。で、マスダが噛むので、ええ、あんまり同じタイミングで出したくない。あ、この子のことを噛む。あ、そうです、そうです。じゃあ、まあ、あんまりそのタイミングで出さない方がいいね。この子はね、それなりに、この間5分の2って書いてあるけど、じゃあ今日は5分の3かな。触ってみます。この今私が中指とこっちの親指のあるね、くっつくぐらいこう。本当だ、硬くなってる。でしょ。うん。5分の3か4ぐらいですね。この子はどうですか。たっぷりめに。だから 1.5 あるから1日3、3から6ぐらい。分かりました。3から 6cc ぐらい。はい、点眼点でした。で、歯、あ、そっか、歯見たのか。はい、歯綺麗だね。で、そう、上腹部が胃が触れる、中腹部は柔らかい、下腹部も柔らかい。はい、今ね、前脈は、脈は触れると。なんでかな、異物は絶対食べてないですよね。異物食べてないですね。さ、毛かな。あー、毛かもしれない。毛づくろいすごいやっぱりするんで。この子は出たがらないんですよ、毛だから。だから、外にあんまり出てないんですよ。この子は何？あんまり部屋、ケージから出たがらないんですよ。あ、そうなんですか。出て一周して、戻ってきますか。
もレボリューションして締め切り。この子はちょっと後でご先生しますね。これはね、ウェットブラシしながら私あんまり使ったことなかったんですけど、ね、初めて聞いてこういうものなのかなと思って知ったんですけど、とってもいいねこれ本当に。で、あの嫌がる子いるじゃないですか、ブラッシング。嫌がる子いますね。ね、そういう子、まあ、いつもこういう公務でやって嫌がってる子をこれにしたらさ、うん、結構嫌がらなくなってきたからさ、気持ちがいいんだって思いながら。だから臭みとかはないんですよね、この子。臭みしないですね。はい、はい、じゃあそのままこっち来て、はい、さっきみたいに座ってください。遊んでプリションをいいよ、これぐらいか。